皆さんこんにちは、ホワイトカルです。こんばんは、かもしれませんわね。東北いた子ですわ。2ヶ月の旅行を経て、私たちは結婚。してないですけどね。捏造やめてください。愛を育んでいたのは事実。同じ家に住んでいますから寝るのも一緒なだけですよ。同じベッドで夜な夜な。何もしていませんけどね。同じベッドで隣で何してるんですか？恥じらいとかないんですか？恥じらいだなんて。ただ、私は愛情表現としてしているだけですわ。愛情表現が歪んでる。久しぶりにお話ししたらこんなこと言ってますけど。時間が取れたら、引き続き動画投稿をしていきたいと思いますわ。では、ご視聴ありがとうございました。